剛力あやめに、いい女になった。バナナマン日村が本音ポロリ x ジャパン、吉木、涙、中居正広の前で衝撃の初告白招きケチャ新体制初のワンマンライブ、メンバーの解説付きでテレビ放送杉浦太陽、妻、辻希美から大クレーム、高嶋ちさ子が浮気疑惑を徹底追及。二宮和也主演、ブラックペアン、小田和正、この道を、が主題歌に決定。